あれ喋ら、ケマオさん皆さん台風大丈夫ですか？あのお方は何をしてるんでしょう？突撃ケマオ何してる？行ってみよう。さてさて覗いていきましょうか。このお方だ。オフを満喫する我らがケマをまったりしてた。いやあれ喋ら、ケマオさんケマオさんって。ケマオさんこっち。あら、ちょっと見てこうか。あれケマオ。あれケマオさんケモリ喋ってバーチャル YouTuber 猫のケマオって言わないと。あれケマオってあれ喋らない？あれケマオさんわかる俺わかるよね俺。ケモリだよケモリ。あれちょっと待って、あれなんだろう、想定外行動、荒野行動じゃなくて想定外行動になっちゃってるぞこれ。あれちょっと待って、ケマオさんってまあいいか。じゃあちょっとなんて想定外だからちょっとどうしよう。まあいいや。ちょっと全身ちょっと拝見させていこうか。拝見させてもらいますよ。どれまずはお手手から。あらなんかお粒があるぞ。お赤飯にイカが肉球。これは何？いやかわいい。触りたい。触らせてケマオ。いや全身ケムクジャラのビッグフットか。いやマジか。あらかわいいねこれ。かわいい神足かこれは。癒しのアイテムが来たぞ。かわいいな。おいケマオさんって喋ってバーチャル YouTuber 猫だろ。もう攻撃ちょっとしてっか。くらえ。俺の魔法でケマオをやるぞ。どうだケマオさんこれでもくらいなさいと。あれ神対応すぎじゃね？よし、こうなったら新たな刺客を送ってやれ。これでどうだ？ダンスステージケマピンとくらえ。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ。あらどういうこと？本日の確認。本日は、皆さんご視聴いただきありがとうございます。よかったらチャンネル登録お願いします。よければ評価もぜひ。あと Twitter、Instagram もやってますので、説明欄からフォローの方お待ちしています。ご視聴ありがとうございました。